してもバトラさんは随分待たせるじゃないですか。第6のゲームの準備まだ終わらないんですか。ガートルード、バトラ卿の準備はいかがです。謹慶、謹んで申し上げ、もうじきのことと知りたまえと奉る者なり。待たせるってことはそれだけ自信作なんでしょうよ。前回我が主の前であれだけの恥をかかされたんです。是が非でも打ち破ってみせます。特にあんた、二度と無様を見せないでくださいよ。奮起して望む者なりや。おや、ベアトリーチェさんじゃないですか。てっきり前回死んで消えたとばかり。消えたのはプレイヤーのベアトよ。こいつは駒でしょ、バトルの。駒ではあってもご本人と変わりありません。お父様はもうじきお越しになられます。どうかもうしばらくのお時間をお許しください。お父様、何それ、それが今回の思考。まさかあの無能のバトラさんがあなたのゲームの真相に至るなんてね。お父様なればこそ深淵を理解されたのでしょう。さすがだと思います。しかしあんたもラッキーです。バトラがゲームマスターになれなかったら二度と復活できなかったんですよ。まったく悪運が強いと言いますか。悪運、まあいずれにせよ前回の借りはきっちり返させてもらいますので。あんたというバトラの妄想幻想きっちり消し去って忘却の深淵に叩き落としてやりますから。私もみすみすやられるわけには参りません。そのお手柔らかによろしくお願いいたします。誰よ、あんた。あんた、誰です？ベアトリーチェ教頭をお見受けしていますが。
違うのですか？皆さんの期待されるベアトリーチェとは違うでしょうか？あんた何言ってんの？まさかとは思いますが、記憶喪失とかなんとか言い出すんじゃないでしょうね。私はまだ生まれたばかりですので、記憶は何もありません。ですが、皆さんの期待されるベアトリーチェになれるよう、いろいろと勉強を。ベアと、部屋にいるように言ったはずだ。部屋に戻れ。ここはお前のいる場所でない。私は少しでもお父様のお役に立ちたくて。部屋へ戻れ。それから。はい、お父様。俺の名はバトラ。二度と他の呼び方をするな。変わった趣向ね。失礼した。今のは忘れてほしい。うまいこと言って。それも作戦のうちですか？また北風対応作戦みたいに印象操作して何かを煙に巻こうって魂胆でしょう。何かあったのですか？気にするな。お前たちには関係のないことだ。そうなら関係ないってことだわ。さあバトラ、早く新しいゲームを始めてちょうだい。もう待たされすぎちゃって退屈してたんだから。ああ、第6のゲームを始めよう。エリカ、そしてベルンカステル。これが俺の物語であり、俺がベアとの真相に至ったことの証明だ。ラムダデルタ、それを先代ゲームマスターとして見届けてくれ。ええ、楽しみにしてるわ。タイトルは？ドン、黄金の魔女の夜明けだ。すぐに沈む冬の太陽だけれどね。もちろんです、我が主。すぐに引きずり下ろしてご覧に入れます。タイトルだけはグッドです。そこだけは褒めましょう。バトラさん、気に入ってもらえてよかった。では始めよう。これより第6のゲームを開始する。エンジェ、ベアとの様子があまりにこれまでと違うな。私も驚いてるわ。何が何だかさっぱりよ。それ以前に、なんでベアとが蘇ってるのかさっぱりだわ。さっき読ませてもらったけど、前回の物語の最後でお兄ちゃんが真相にたどり着く直前に死んで消え去ったんじゃなかったの？この世界での死は二つある。一つは駒としてゲーム版より取り除かれること。これはゲームにおける死でしかなく、仕切り直せば何度でも蘇る命だ。だから魔女たちはその命を奪うことにあまりに無慈悲なわけよね。
マリアにおける作太郎がその駒の最たるものであっただろう。作太郎がお姉ちゃんの駒？どうかしら。魔女のゲームの駒なら簡単に生き返らせることができるんでしょ。でもお姉ちゃんの世界では作太郎は蘇ることができなかった。世界でたった一つのぬいぐるみというよりしろが失われたからだ。だから駒の存在条件が崩れ、マリアのゲーム版では復活することができなかった。そなたがその存在条件を再び満たしてやったからこそ、作太郎はゲーム版によみがえることができたのではないか。確かに。そうね、確かに。作太郎はお姉ちゃんの駒かもしれないわ。少なくとも、よりしろが無事である限り、何度でも蘇れる存在だわ。そう。よりしろが無事である限り、何度でも蘇ることができる。それが駒の命というものだ。それが、この世界での死における一つ目。もう一つは？ゲーム版の外の存在の死だ。作太郎の話で続けるなら、この場合はマリアの死だ。駒じゃなく本当のお姉ちゃんの死ね。死だけではない。興味や関心の喪失でも同じだ。マリアがぬいぐるみ遊びを卒業すれば、ゲームのプレイヤーとしてのマリアは死ぬ。さながらテレビに飽きてスイッチを切るかのように、簡単にあっさりと。なるほど。つまりプレイヤーとしてのベアトは、前回までのゲームで勝利を完全に諦めたので死んで消え去ったわけね。なら、つまりベアトが再びお兄ちゃんに勝てるつもりになって戻ってきたら生き返るってことだわ。理屈ではそうだ。人も魔女も神さえも、興味と関心を失えばいつでも死ねる。そしてそれを取り戻せばいつでも蘇れる。しかし神の世界には時間の概念がないから、いつ蘇るも自在だが、矢のごとく時が過ぎ去る人の世ではそれは容易ではないな。そうね。一日のずる休みならともかく、三日もサボると学校に行くのがものすごく億劫になるわ。それが一ヶ月、一年、十年、それこそ魔女の世界のように千年にも及んだら。なるほど。ずる休みもそれだけになればもはや社会における死ね。それだけの長い間死んでいたら、社会的な遅れを取り戻せないだけじゃなく、当時のモチベーションだって絶対に蘇らないわ。それはつまり命があっても一度死んだのと同じことだわ。二度と元の自分には戻れない。蘇れない。ベアトは勝てる道理も希望も全て失った。それを知りつつ気づかぬふりをし、あれだけのゲームを戦ってきたのだ。だからもうベアトは戻らない。彼女の希望はついえた。気を取り直して再び戦う気力のすべてをもう費やしている。だからあのベアトリーチが蘇ることは二度とない。
お兄ちゃんはベアトに真相にたどり着いたことを教えるには一つゲームが遅かったということね。第五のゲームなどラムダデルタの慈悲だ。バトラの絶対に真相にたどり着きたいという信念に絶対の魔女が慈悲を示しただけのこと。何が慈悲よ、ただの魔女たちの暇つぶしの気まぐれじゃない。話を戻すわ。じゃああのおかしなベアトはプレイヤーのベアトじゃないってことになる。駒のベアトということだわ。そうだ、だったら誰もがよく知るベアトになるはず。バトラもそういうベアトを望んだはず。ぬいぐるみじゃ嫌だったってこと。バトラの駒として生み出されたベアトはバトラの望む通りに動くだろう。駒なんだから当然だわ。プレイヤーの指す通りに動く。そしてそれ以外では一切動かない。お兄ちゃんが何を望んでるのかはわかるわ。じゃあこのおかしなベアトは何者なの？バトラはベアトを本当の意味で蘇らそうとしているのかもしれない。人の子らの諦めきれぬ夢だ。あんたはさっき赤を使ってそれはないと否定したわ。あのベアトが蘇ることは決してない。しかしもう一度ベアトを生み出すことは不可能ではないということだ。忘れたか、第一のゲームの最後でベルンカステル自らがベアトの正体を語ったはず。あ、思い出したわ。ルールが具現化した存在みたいなこと言ってた。そのルールと情報が練り上げられ最終的にあのベアトリーチェという魔女が形作られたのだ。それを再びなぞれば同じベアトリーチェをもう一度生み出しそれをもって復活と呼ぶこともできよう。つまりあのおかしなベアトはさながらベアトの卵あるいはヒナってところね。そう解釈するのが妥当であろう。すなわちこのベアトこそがあのベアトへ至るヒナなのだ。それはつまりこの純情可憐な子がやがてはあのひねくれてイカれた魔女に成長するってことね。